皆さんこんにちは。ジャパニーズポッドキャスト with 花へお越しくださりありがとうございます。このポッドキャストは日本語を勉強中の方へ向けたポッドキャストで、日本の文化やニュース、また私の個人的な体験だったり経験など、様々なことを日本語でお送りしています。皆さん元気にお過ごしでしょうか？これ今イントロを録音するのが2回目で、さっきちょっとだけ録音してたんですよね。じゃあ急にスマホの通知が鳴り出して、それが緊急速報の通知だったんですよ。でまず音がもうめっちゃ死ぬほどでかくて、びっくりして心臓飛び出るかと思ったってぐらいびっくりして、えっと思って、何と思って。で緊急速報が来るってことは、考えられるのは地震か、またはなんかミサイルが飛んできたとかもあるかもしれないですけど、思いつくのはパッて思いつくのは地震っていう感じなんですよね。ちょっと待って、やめてよと思ってスマホを見てみたら訓練の通知でした。でそれ見た瞬間に、ああそういえば毎年この時期にやってるなと思って、でもめっちゃびっくりしたし、皆さんもね、もし日本にいたら多分その通知をオフにしていない限りはみんな緊急速報の訓練の通知が来るかなと思います。で日本にはこういう、地震が来た時とか何か災害が起きた時にみんなに一斉に送る通知があって、でそれをねちゃんとテストする訓練する日があって、それが毎年1回あります。でそれがそういえばこの辺11月だったなと思って、なんかめっちゃびっくりしたのと、でもほんまの地震じゃなくてほっとしたのと、なんかいろんな感情が混ざり合って、はあってちょっと疲れたっていう感じだったんですけど、気を取り直してもう一度ねこのエピソードを撮っていこうかなと思います。では今回は日本のオタク文化についてお話ししていこうと思います。皆さんオタクって言葉聞いたことありますよね。英語だともうオタクってそのままアルファベットでオタクっていうのが言葉になっていたりするのかなと思います。でそういうのをよく見たりするんですけど、日本語でもそのままオタクって言って、一種の日本の文化になってるかなと思います。で皆さんはオタクって聞いたらどんな、ものまたは人をジャンルを思い浮かべますか？なんとなく漫画、アニメとかいろいろ人によって違うと思いますが、思い浮かべるものがあるかなと思います。で、昔私は中学生ぐらいまではオタクって聞くといいイメージはあんまりなかったです。もうなんか本当にアニメしか見ていない、漫画ばっかり読んでる、ゲームばっかりしている、それで詳しくなりすぎて、その話題にしか興味がない人みたいな、ちょっとクラスにいても友達みんなとたくさん話しているみたいな人のイメージがなくて、そのオタクっていう言葉だけ聞くと、あんまりいいイメージはなかったです。で、私も中学生ぐらいまではあんまりいいイメージってなかったんですけど、高校生になった時ぐらいから、私の周りでもアニメを見ている人もたくさんいたし、なんかもうオタクみたいな友達もいたし、悪いイメージというか、なんかオタクなんみたいな、そういう悪い印象はどんどんなくなっていきました。なんか本当に自分の好きなものをとことん突き詰めている感じがして、なんかいいんじゃないって思うようになっていきました。で、これはもう私の肌感、私の感覚でしかないんですけど、その世間一般的に、もうオタクっていうのは昔はそんなにいいイメージはなかったけど、最近は別に、それはみんな何か好きなアニメ、漫画、ゲーム、何でも一つはあるよねみたいな。ただの趣味っていう、全然そんな悪い印象がある人って少ないかなと思います。そんな感じでオタクっていう言葉が生まれた時から、今に至るまでいろいろ変わってきていることもあるので、まずはそのオタクっていう言葉とかについて、あとはその歴史についてなどいろいろお話ししていこうかなと思います。まずそのオタクっていう言葉自体は特定の趣味に熱中している人を指す言葉です。
昔はそのアニメとか漫画を大好きすぎる人、もう熱中しまくっている人、熱中している人、その人たちを指す言葉だったと思うんですけど、今ではアニメとか漫画、ゲーム、アイドルとか、何でもその一つのことに熱中している人を指す言葉です。あとはなんか、テック系いろいろありますよね。スマホとか、パソコンとか、なんかヘッドフォン、イヤホン、なんでもそういうテック系が大好きで、毎回新しい商品を買って、もういろいろ試して、いろいろ調べて、情報もめちゃめちゃ取り入れて、勉強もしてっていう感じの人とか、そういう YouTube をたまに見たりするんですけど、そういう人たちもね、テック系のオタクだなって思います。あとは鉄道、乗り物系電車とかありますよね、飛行機とか。そのオタクの方もいるだろうし、ジャンル問わず熱中している人のことをオタクって言います。で、皆さんは何か他の人よりも好きっていうものあったりしますか？時間もお金もたくさん注いでる、熱中できることってあったりしますか？で、今これを聞いてくださっているってことは、日本語を勉強しているってことだと思うんですけど、日本語を勉強している皆さんの中にももしかしたらポリグロットって言って、1つ2つだけじゃなくて、もう5個とか6個とかそれ以上の言語を話せる方もいるかもしれません。で、そういう方は言語オタクというふうに言えると思います。もうなんかいろんな国に今まで住んで、子供の時から言語を学ぶしかなくて、たくさん言語を話せるよではなくて、趣味で、ただただ好きで、たくさん学んでいて、たくさん時間を使っていたらいつの間にかポリグロットになってたよとか、言葉の細かいニュアンスの違いとか、成り立ちとかそういうのも大好きだよ。そういうのをめっちゃ勉強するというか、学ぶよみたいな人は言語オタクと言えると思います。これがね、簡単なオタクの意味ですね。オタクイコールアニメ好きな人とか、オタクイコールなんかアイドルが好きな人というわけではなくて、一つのことに熱中している人を分野の名前プラスオタクって言ったりします。では次は言葉からは少し離れて文化の方、どうやって始まっていったかについてお話ししていこうかなと思います。まずですね、アイドル文化、アイドルを推す、アイドルオタクっていうのが先に生まれてきました。アイドルを応援する文化は1970年代から始まったと言われています。で、これはもう私が生まれるすっごく前なので、私の両親の世代になるんですけど、でも私の両親も昔は高校生の時とか、例えば松田聖子っていうアイドルの方がいたんですけど、その人のことがみんな大好きで、私の多分母もなんですけど、女子も男子もみんなそのアイドルが好きだったり、男性グループのアイドルの方もいて、とにかくみんなアイドルにハマる、みんなアイドルが好き、テレビ見て応援する、曲めっちゃ聴くみたいな感じにしていたみたいです。で、その松田聖子っていう方がすっごく人気で、女性はね、みんなその髪型を真似したくて、一時クラス中の女子みんな同じ髪型みたいな時もあったみたいです。そのぐらい一人のアイドルがめちゃめちゃ人気で有名になって、アイドルを推す文化、アイドルを応援する文化っていうのも1970年ぐらいから始まっていったみたいです。で、アニメとか漫画の文化っていうのは1980年代以降に始まったと言われています。この頃にそのオタクという言葉が生まれて、どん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 浸透していったみたいです。でもこの頃はやっぱりオタクイコールなんか漫画とかアニメがただただめっちゃ好きな人、そこにのめり込んでいる人みたいな意味があったというか、そういう印象があったみたいです。でもこの頃にガンダムとか、もうみんなが知っているような本当に大人気のアニメが出てきたりしたので、オタクな人も、オタクっていう人もどんどん増えていったり、その文化もどんどん定着していったみたいです。で、東京の秋葉原というところがあるんですけど、ここがめっちゃオタクの聖地と言われている場所です。秋葉原っていうとこはアイドルとかアニメ系のものがいっぱいある場所なんですけど、特にアニメ、アイドル、
興味ない、全く知らないっていう人でも、東京の秋葉原っていう地名を聞くと、ああ、なんか漫画系ね、オタク系ね、アイドル、なるほど、そういう系のお店がいっぱいあるとこやんな、それが好きな人が行くところやんなっていうのはもう日本人みんな知っているかなと思います。で、海外でも最近は観光客の方がとっても多いので、アニメ好き、漫画好き、ゲーム好き、なんかアイドル好きみたいな方だったら、秋葉原っていう場所は知っているかなと思います。あとは、ここにメイドカフェとかアニメショップもたくさんあります。で、メイドカフェは聞いたことあるかなと思うんですけど、まあね、秋葉原に行けば、それ以外でもたくさんあるんですけど、秋葉原は特に多い場所かなと思います。で、秋葉原といえば、日本ですっごく人気になった、有名になったアイドルグループがいます。で、それは AKB48 っていうグループなんですけど、2005年にデビューして、で、2007、8、9年ぐらいにもうめちゃめちゃ人気になって、すっごく人気になって、私もなんか意識してその AKB の曲を聴いていたわけではないんですけど、もうお店とかどこに行っても流れてるし、テレビでも流れているし、そのアイドルグループもずっとテレビに出てパフォーマンスしていたりもしたので、日本中で大人気というか、日本人みんな知っているみたいなグループになりました。それが AKB48 ってグループなんですけど、そのグループが秋葉原というところから始まりました。で、このグループのすごかったところって、その当時多分 iPod とかデジタルなものが増えてきて、CD を買って、CD をわざわざ買って音楽を聴くっていう人がだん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 少なくなっている時でした。なので CD が売れない時代、もう CD を売るっていうのは難しいねって言われていた時代なんですけど、でもその時にめちゃめちゃ CD をたくさん売りました。その時に、売ってたくさん買ってくれるファンがいたんですけど、で、その CD をどうやってたくさん売ったか、売り上げを伸ばすためにどうやったかっていうことなんですけど、握手会っていうのをやったんですね。その CD を買ったら、その中に握手会、そのアイドルたちと握手できる、アイドルたちに直接会える参加券とか、または抽選券が入っていて、その CD を買えば買うほどアイドルに会える確率が上がるっていう方法で CD をもうめちゃめちゃたくさん売ったんですよね。で、これ今だと本当によくある普通のことだと思います。CD を買ってそこにある抽選券とかなんかシリアル番号とか入れて応募して、で、当たったらアイドルに会えるみたいなね。こういうこと本当によくあると思うんですけど、大々的にそういうマーケティング方法で CD を売ったのは AKB が最初だったと思います。世界はちょっとわからないんですけど、日本でこれをやってたのは AKB が最初だと思います。それが2005年、6年ぐらい、2005年、6年、7年ぐらいだったと思います。で、その CD を買えばアイドルに直接会えるんだってことで、もう CD が爆売れして、で、CD が売れない時代に CD を売りまくる最強のアイドル、最強のマーケティングをやっていた人たちでした。どうやってそのファンを巻き込んで、ビジネスとして成長させていくか、またはそのアイドル文化、応援するオタク推し文化をどうやって根強くね、作っていくかっていう部分では本当にすごいことだったんだろうなって思います。私はこの握手会とかサイン会に行ったことがなくて、その CD も握手会に行くために大量に買うみたいなことをしたことがないので、正直実際どうなっているかとか、その握手会の会場、ファンのサイン会とかの会場の雰囲気がどんな感じかとか、詳しくお話しすること、実体験はないので、そのお話しすることができないんですけど、アイドルが好きだったっていう方はね、1回ぐらい行ったことがあるっていう方も多いかと思います。で、CD をたくさん売る以外でもグッズがありますよね。ペンライトとかキーホルダーとか写真、フォトカード的なやつとか、そのグッズもオタク文化をさらに強めるもの、強めたものだなって私は思います。アイドルでもそうですし、アニメとかでもそうですよね。例えば、鬼滅の刃の炭治郎が好きになったとしますよね。じゃあただアニメをたくさん見るっていうのもいいんですけど、
そうじゃなくて、それ以外にも炭治郎のキーホルダーを買ってカバンにつけたりとか、あとは炭治郎が羽織ってるジャケットみたいなのあるじゃないですか。まあ、あれを着たりとか、あれも売ってます。そういうのを買ってきたりとか、炭治郎がつけてるイヤリングとか、そういうなんかあらゆるものをグッズ化して販売したりしています。で、本当に好きなファンだったら、そういうのをね、全部買って自分の身の回りを好きなもので埋め尽くして、もう自分の好きな空間を作ることができるので、ファンにとっても、それを売ってる会社側からしても、めっちゃウィンウィンなんじゃないかなと思います。こういうのを買うことで好きな側も没頭できるし、のめり込む、もっと好きになれるし、自分が幸せな好きなもので溢れている空間を作ることができるので、まあ、そして売っている側もいろんなことでマネタイズできるので、なんかすごいなって思います。で、最近だと、本当にいろんな方がいろんなキャラクターのキーホルダーをつけていると思います。で、やっぱり子供とか若い方、学生が多くつけている印象はあるんですけど、20代でも30代でも、あまり年齢を問わず、みんな自分のなんか好きなキャラとか応援しているもの、そういったものをカバンにつけていたり、なんかそういうスマホケースがあったりとか、何でもね、なんかグッズ化されていたりして、自分だけの空間を作っているっていう方が多い気がします。それぐらい、まあ、オタク文化から派生して、自分の周りを自分の好きなもので埋め尽くす感じ、その文化はなんか日本に根強くあるなって思います。なので、もうなんか、カバンに何か好きなキャラとか好きな人のキーホルダーがついているっていうのはもう当たり前になってきている気がします。で、その可愛いキャラとか好きなアイドルだけじゃなくて、私の周りにはお笑い、コメディが好きな人がいて、で、私も大好きなんですけど、で、その友達はその好きな芸人のコメディアンのキーホルダーとか、なんかコメディアンがやっている、ラジオとか番組のキーホルダーをカバンにつけていたりします。ってな感じで本当に何でもありなんですよね。何でもありだし、別に何をつけていても、なんか変な感じとか、オタクみたいな雰囲気も全くないなって私は思います。で、皆さんどうですかね？何か好きなキャラとか推しがいて、それカバンにつけていたり、なんか身にまとっていたりしますか？で、私は正直に言うと何もついていないし、キャラクター系のグッズも何も持っていないです。前回のお金節約するみたいなエピソードで話したんですけど、こういうグッズ系にはあまりもうお金を使わなくなりました。なので日本はこういう人が多いよとか、こういう文化あるよ、みんななんかつけてるよ、自分を表現しているよって言っときながら、私は何にもないんですけどね。まあ、なんか流行から逆走している感じはあるんですけど、どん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 キャラクターの文化とか、オタク、アイドル系の文化も本当になんか全世代に浸透していて、みんながそれを自分が好きなように身にまとって日々を過ごしているなっていう感じがあります。で、キャラクターにファンをつける、新しいキャラクターを作り出して、それがみんなが人々が好きになるように、こうなんかマーケティング、いろいろ売り出していく、プロモートしていく感じで、めっちゃすごいなって思ったのが、大阪・関西万博のミャクミャクというキャラクターです。エキスポは今は終わってしまったんですけど、その私のエキスポのブログとか、あとはエピソードをね、作ったので、それで見た方、それを聞いてくださった方もいるかと思いますが、その万博には公式のキャラクターが1体いました。で、それがミャクミャクというキャラクターなんですが、なんか初めて見た時の私の正直な感想は、何これが正直な感想でした。なんか意味わからんし、なんか見た目もちょっと気持ち悪くも悪くないみたいな、なんか、みたいな感じでした。本当に正直に言うと。でも万博が始まると、もうめっちゃいろんなグッズがあって、で、みんなそれを身につけてるし、もう自分でね、服を作って自分でアレンジして、ミャクミャクのなんかキャラクターになりきるみたいな感じとか、なんかミャクミャクのネイルをしている人とか、もうすっごいミャクミャクワールドって感じだったんですよね。
普通に街を歩いていてもミャクミャクのキーホルダーとか人形をつけてる人もたくさんいて、本当に何でもありなんやなって思いました。新しいキャラクターを作ったとしたら、最初の反応はまあどうであれ、それをどうやって浸透させて、どうやって関連グッズなどをたくさん売り出して、マーケティングというか、お金、利益をどうやって生み出すかみたいなのも、私の本当に最初の印象は、何これっていう感じだったので、余計というかギャップがあるんですけど、でもどんなキャラクターであっても、やり方次第では本当にたくさんファンがついて、それをもう一個の文化と言ってしまえるぐらい、日本中にね、広めたりすることってできるんだなって思いました。それを最近強く感じたのが、大阪・関西万博のミャクミャクでした。まあ、こんな感じで1970年代ぐらいからアイドル文化が始まって、その後にオタクという言葉が出てきて、アニメ、漫画とかもどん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 浸透してって、オタク文化が広まっていって、今はみんなそれぞれいろんな形でオタクになっているというか、自分の好きを表現している場面が多いなと思います。でですね、オタクという言葉が最近はちょっと変わってきたというか、新しいスラングとかがたくさん出てきているなって思うんですけど、それは昔はアイドルを応援するとか、なんかアニメのイベントに行くっていうことをオタ活と言っていたんですね。オタ活って言っていたんですけど、でも最近はそれが推し活に変わってきています。まあ、推しは対象となるのが人とかアニメのキャラクターなので、そのアイドルを応援しているとかアニメのキャラクターが好きで、そのなんかね、イベントに行ったり、なんかそれ関連のことをする時って推し活って言うんですけど、だからオタ活っていうことは最近あんまり聞かない気がします。なんか私はたまに使ったりする気もするんですけど、あんまり聞かないかなと思います。最近は推し活っていう言葉の方がよく聞くし、あとは誰推しとか、私の推しはとか、最近この人推してるねん、最近このキャラクター推してるねんみたいな風によく使われます。で、それがさらに変わってきて、推し活はまだ今でもたくさん聞くんですけど、また新しい言葉が出てきて、それが界隈という単語です。界隈という単語は、多分2、3年ぐらい前からよく使われるようになってきて、もうこれは完全にスラングで、あと2年とか3年経ったら使われているのかな、どうなんだろうっていう感じなんですけど、アニメを好きな人たち、アニメを好きなアニメのコミュニティとか、そういう風な、コミュニティのことをアニメ界隈と言ったりします。K-POP が好きな人だったら K-POP 界隈って言って、その界隈っていう単語をめちゃめちゃ使います。で、TikTok とか Twitter じゃなくて X で界隈って調べたらめっちゃ出てくると思います。これは本当に正直何でもありで、もういろんな人が界隈っていう単語を使っていろいろ動画作ったり発信したりしています。で、こんな感じでオタクっていう文化も根付いているし、オタクっていう言葉は消えないと思うんですけど、オタクっていう文化から、まあ、オタ活っていう言葉、それからさらに派生して推し活とか界隈とかいろんなスラングが出てきたり、まあ、オタクっていう文化自体がもうすごく日本を表しているもの、その日本のエンタメとかを象徴するものだなって私は思います。今回は日本のオタク文化についてお話ししてみました。なんか私は正直自分ではオタクだと思ってなくて、アニメも好きだし、K-POP とか好きで、コンサートに行ったりもするんですけど、でもなんかいつも最新情報を集めてるとか、常に SNS チェックしてるとか、お金をめちゃめちゃ使い込んでるとか、CD 何枚も買ってるみたいなことは全くしていない。ただちょっとかじってるぐらいの人っていう感覚です。だからこそ、そのオタクについて話したいなってこれ思ったのは結構前なんですよね。もう多分半年以上ぐらい前に、オタクについてのエピソード面白いかなって思ったんですけど、なんか私自身そんなに詳しくないので、調べて話したとしてもなんかちょっと
ずれてる部分があるかなと思ってずっとこのエピソードを話さずにやらずにいたんですけど、なんかまあやっぱり面白いかなと思って今回は撮ってみました。なのでね、いろいろ調べて情報を集めて話した部分もあるんですけど、本当に昔からずっとオタクだったって人がいたら、なんかなんかほんまにこんな感じって本当に疑問に思う部分もあるかもしれないですけど、まあそれは本当にご了承くださいという感じです。で、皆さんはどうですかね？自分を何かのオタクだと思いますか？アイドルとか漫画、アニメをメインに話したんですけど、別にそうではなくて、何かとことん突き詰めているもの、大好きで多くの時間とかお金を費やしているものがあれば、皆さんはそのオタクかもしれないです。で、アニメとか以外だったらゲームを本当にたくさんやってる人、ゲームが大好きな人、ゲームオタクっていう人も結構いるかなと思います。私はゲームも本当にほとんどやらないので、今どんなゲームがあるかなっていうのも全然思いつかないんですけど、ゲームをやり続けてね、オタクの域を超えると e スポーツの大会に出たり、そこまでオタクを突き詰めるというか、ゲーム好きを突き詰める人もいるかなと思います。で、やっぱりトレンドのもの、なんかこれが流行ってるとかはいろいろあると思うんですけど、昔から愛されている漫画、アニメとかもあるし、オタクっていう言葉が世界でも通じるようになったりと、なんかいろいろ広がっているんだなと思う日々です。そんなアニメも漫画もなんかアイドルも昔から海外にもあるよって思う人もいるかもしれないですけど、あまり興味がなかった私からすると、そんなに広がってるんや、そんなに世界でも有名なんやってびっくりすることが結構ありました。例えばアニメソングとか有名なワンピースの曲とかナルトの曲ありますよね。で、それを私はアニメソング、アニメの主題歌っていうことを全く知らずにただただ聴いていた、ただただ街で流れているから知っているなぐらいだったんですけど、外国人の友達ができた時にそれワンピースの主題歌やん、ナルトの主題歌やん、好きなんみたいな感じで言われてびっくりしたことがありました。まあそのぐらい私はね、本当に疎いんですが、世界にも広がっているんだなって思います。まあてな感じで、今回はオタク文化どう広まっていったか、オタクに関連したスラングなどをご紹介してみました。では最後にお知らせです。現在 YouTube と Patreon でメンバーシップをやっています。動画のトランスクリプトが欲しい方、またはこのポッドキャストをこれからも長く聞きたい、応援したいと思ってくださる方がいましたら、メンバーシップへの参加ぜひお願いいたします。またすでに参加してくださった方々、本当にありがとうございます。皆さんの応援があってこそこうやってポッドキャストを続けることができるので本当にありがとうございます。これからもどんどんエピソードアップロードしようと思うので応援していただけると嬉しいです。では今回はここまでになります。最後まで聞いてくださり本当にありがとうございました。では皆さん、また次回のエピソードでお会いしましょう。皆さん良い一日をお過ごしください。それでは。